中学校1年生、国語。自己紹介文を書こう。国語学習オリエンテーション。教科書は、声を出そう、16ページ。感想を伝え合おう、17ページ。記録をしよう、18ページ。対話への扉、31ページの内容です。この単元の目標です。日常生活の中から課題を決め、材料を集めながら自分の考えをまとめましょう。多様な語句について理解を深めるとともに、話や文章の中の語彙について関心を持ちましょう。学習活動1。小学校で学習したことを振り返り、中学校国語学習の目標、進め方について確認しましょう。ステップ1。教科書16ページの声を出そうを読んで、どのように声を出せばよいのかを捉えましょう。小学校で学んだことを生かして、中学校では次のことができるようにしましょう。大切だと思ったところは、強弱や速さなどに変化をつけながら音読しましょう。例えば、私は不思議でたまらない。この部分について、私は不思議でたまらない。といったふうに、強弱や速さなどに変化をつけながら音読をします。また、意味のまとまりがはっきりとわかるように、間の長さを考えながら音読しましょう。ステップ2。教科書17ページの感想を伝え合おうを読んで、感想の伝え合い方を捉えましょう。小学校で学んだことを生かして、中学校では次のことができるようにしましょう。伝えたいことを一番初めに話したり、繰り返し話したりするようにしましょう。友達に納得してもらいたいことには、はっきりとした理由を付け加えましょう。私もこの詩のように、目に見えない大切なことはたくさんあると思うからです。この後に、例えばに続く言葉を加えて、はっきりとした理由を付け加えるといったことができます。また、友達の話を聞くときは、自分の意見と同じところと違うところを整理しながら聞きましょう。ステップ3。教科書18ページの記録をしようを読んで、記録の仕方を捉えましょう。小学校で学んだことを生かして、中学校では次のことができるようにしましょう。話を聞きながら自分が感じたことや考えたことをメモしましょう。友達への質問や反論などはメモを取りながら聞きましょう。メモを取るときには自分と同じ意見を丸で囲んだり、矢印で線を引いたりするなど、関係を示して分かりやすくまとめましょう。教科書に例が載っていますので参考にしてみてください。学習活動2。小学校時代に自分を成長させたことやもの、人の中から題材を集め、自己紹介文を書きましょう。ステップ1。小学校時代に自分を成長させたことやもの、人の中から題材を集めましょう。例えば、修学旅行、友人、先生、手紙、シャープペンシルなどが考えられます。教科書31ページの
対話への扉、お気に入りの一品を紹介するを参考にしましょう。ステップ2、1分間程度で話せる内容で自己紹介メモを作成しましょう。メモには自分の氏名、お気に入りの一品とエピソード、中学生となってどのように過ごしたいかなどを書くといいと思います。言葉を吟味して使うようにしましょう。ステップ3、自己紹介メモを声に出して読んでみましょう。その時のポイントについてです。教科書31ページを参考にしてください。話す速度、話す音量、言葉の調子や間の取り方に注意をして声に出して読んでみましょう。この単元の振り返りです。日常生活の中から課題を決め、材料を集めながら自分の考えをまとめられましたか？多様な語句について理解を深めるとともに、話や文章の中の語彙について関心を持てましたか？以上です。